どうもリボンズです。この度ね、いよいよこの日がやってきた。メンバー変更のお知らせでございます。はい。で、今回リボーンズを脱退するのは彼です。畑健生くんです。はい。まあ、それに至ったね、もう思い等は、まあ、ちょっと本人の口から聞いた方がいいと思うんで、ちょっとここで健生に喋ってもらおうと思います。どうぞ。まあ、本当にこれまで、約5年間かな、約5年ぐらいかな、リボーンズのドラマーの健生として、たくさんの応援をくれてありがとうございました。本当にファンの皆様の力があって、これまでの活動が成り立っていたもちろんだし、素敵な景色とか楽しい時間を、一緒に過ごせたかなと思います。で、メンバーのみんなにも、これまで僕をドラマーとして迎え入れてくれて、一緒に演奏してくれたことを、感謝しています。なので、これからも、メンバーのみんなにも頑張ってほしいと思いますし、ファンの皆様にも、リボーンズの応援を、これからも引き続きよろしくお願いしますということで、本当に僕からのリボーンズの建設としての最後の言葉になると思うんですけども、本当にありがとうございました。よっ。おし、というわけで、今回健生が脱退することになって、ここではリボーンズの、なんとね、これ、え、もう一人ですか？説明してからちょっと黙ってみて。ね、新しいメンバーを募集したいと思います。イエス。これはすごいことだと思うよ。正直見てくれてるみんな、まあ、Twitter、Instagram、YouTube、まあ、いろんなところでこの動画流れると思うけど、まさかこバンドリーダーの兄貴の弟、ちょ、最初に始めた弟がまさかいなくなるとは。これ別にクビにしたとかじゃないから。彼自身の決断、何度も言うけど全然悪いことじゃない。でも予期してなかったことなんですよ。でもこれはリボーンズに少しでも興味があったり入りたいと思う人にとっての最大のチャンスだと思うんでね、こんな機会はもうないと思う。だから俺らとして、まあ、来てほしい気持ちはもちろんあるし、そこの応募したいあなたの人生この先変わります。人生この先変わります。はい。変えていきます。で、条件として、入る条件として、まず第一に、最低週1回はスタジオでの、都内での、都内スタジオ練習ができなきゃいけない。はい。それから2つ目は、リボーンズのその活動に専念できる人、まあ、こうやって言ったらちょっと漠然とした言い方になるけど、例えばドイツのアニメの主題歌になってるけど、これファーストエピソードが、今年の年末か来年初あたりには公開される。で、そうなってくると向こうの、もう何万回も再生されちゃってるから、向こうのファンに応えるためにドイツに、まあ、コロナ次第であるけどドイツにライブに行くことになります。だ、そういうドイツでのライブとか、そういう海外での、への遠征、うん、それからリボーンズが、まあ、ちょっとこうコロナで一旦収まってるけど、まあ、トゥーマイヒーロープロジェクトだったり、ちょっと遠征で1週間泊まり込みで、音楽をやったりとか、あとは、まあ、月1回ぐらいの頻度で今はレコーディングやってるけど、まあ、そういう、こう臨機応変にリボーンズとやっていけるかどうか、うん、で、まあ、実力とかに関しては正直これ募集かけてオーディションなんで、オーディションで見させていただきます。期限は4月の末まで、4月の末までの間に皆さん概要欄に貼ってあるリボーンズのオフィシャルツイッター、もしくはオフィシャルインスタグラム、このどちらから、どちらからからメッセージをください。メッセージをください。はい。で、そこに、名前と年齢、はい、名前年齢、この2つ、この2つだけでいい、うん、今まで何やってるのかそんな関係ない。年齢制限、ごめん、年齢制限が18歳以上の35歳以下、これで募集かけるから誰でもいいから、誰でもいい、うん、でも学歴関係ない、な、宇宙人でもいいから、全科門でも大丈夫です。大丈夫です。やべ、喋ること忘れちゃった。はい。なんで、リボーンズドラマ募集するということで、皆さんからの応募お待ちしてます。はい。君の人生が今変わる。よいしょ。